間欠かさずスライムを倒していらっしゃいましたよね。魔女様は獲得経験値増加という特殊能力を得られてます。なのでドラゴンで換算すると4380匹倒したことに。こんなの世界一強いに決まってます。世界一？嘘でしょ。일벌레였던 주인공. 너무 일을 많이 해서 과로사를 하고 사후세계에서 소원을 빌게 됩니다. じゃあ不老不死にしてください。長くダラダラとスローライフを送るのが目的ですので。 그렇게 17살의 모습으로 다시 태어난 아즈사. 이 세계에서 마녀로의 삶이 시작됩니다. ちょっと出かけてみますか。スライム勝てるよね。これはお金みたいなものかな。遠慮なくいただきます。冒険者ギルドへようこそ。換金するには冒険者ギルドへの登録が必要ですけど、これにでも置いてください。職業は魔女、レベル1。では今後とも当ギルドをお願いします。 그렇게 그저 조용하게만 살고 싶은 아즈사의 빈둥빈둥 유유자적한 이 세계 라이프는 슬라임만 잡으면서 어느덧 300년이 훌쩍 지나고 5200ゴールドになります。ありがとう。高原の魔女様。魔女様って今どれくらいの実力なんですか？ 스테이터스를 체크해보기로 하는데 만렙을 찍어버린 거죠. 절대 유명세로 피곤해지기는 싫은 아즈사. 私のステータスは誰にも言わないでください。わかりました。魔女様を裏切るようなことは絶対にいたしません。 만렙 테스트 해보러 온 아즈사. すべてを隕石化せよ。ガチだった。よっと。あなたが高原の魔女あずささんですね。ここにレベル99の魔女がいると聞いてきました。私の実力はせいぜいレベル10、いやレベル3ぐらい。絶対に言わないでくださいって約束しましたよね。俺そう。あなたは口が軽いことで有名な冒険者のエルンストさん。 엿듣는 사람이었죠. そんなことがあり、それが広まった結果、 드래곤까지 찾아오다니. 아즈사의 슬로우 라이프 다 끝났네. 我はこのナンテール州最強のドラゴンライカである。まさか力比べに来たとか言いませんよね。私は最強の称号なんて欲しくありません。我と戦え。白黒をはっきりとつけようではないか。わかりました。家を壊されたら困りますし、やりましょう。すべてを隕石化せよ。私の家壊さないでよ。壊すなって。ドラゴンのライカさん、私の家直してくださいね。分かった。どうにかする。絶対に約束は守ります。はあ、しばらく村に泊まるか。 집 고치는 동안 잠깐 머물 방에 들어오고 魔女様に会いたいという方がお見えになられたのですが、昨日はご迷惑をおかけいたしました。どこかでお会いしましたっけ。我はライカ、昨日のレッドドラゴンです。ドラゴン族はこうやって姿を変えることもできるのです。実はお願いがありまして、我を弟子にしていただけないでしょうか。魔女様と戦って我がまだまだ未熟であることを痛感しました。住み込みで働かせてください。魔女様の生活を学びたいのです。ということは料理作ってくれたり掃除してくれたりも。これはもしかしたら私のスローライフにさらなる磨きがかかるかも。あなたを弟子にすることを認めましょう。ありがとうございます。 그렇게 아즈사와 라이카는 함께 살게 됩니다. 今日は我がご飯を作らせていただきます。 거대한 오므라이스를 만들어준 라이카. おいしい。はっきり言って素晴らしいよライカ。 그 많은 걸 다 먹습니다. ライカが来てくれて本当よかったよ。このままのんびり暮らせればいいな。 그때 누군가가 아즈사를 찾아오는데요. 会いたかったよ。 오잉? 엄마라고? あずさ様にお子様が。いや、いないから。ファルファはママから生まれたもん。妹が調べてたから知ってるよ。 심지어 애가 둘인 건가? 妹がママを殺そうとしてるの。急にサスペンスになりましたね。ママに死んでほしくないの。だから来たの。 일단 무슨 일인지 들어봐야겠죠? なぜあずさ様を狙うのでしょうか。ママを恨んでるんだと思う。殺された恨み。スローライフがオカルトっぽい展開になってる。ファルファちゃん、その子がどんな攻撃をしてくるかわかる？シャルシャは覇者の魔法をずっと鍛えてたよ。それって特定の種族にだけ強力な力を発揮する魔法だよね。あなたたちは何年生きてるの？50年ぐらい？普通の人間ではないか。 엄청난 살기를 띠며 다가오는 동생. 殺された恨みよ。お前は
数えきれぬほど多くのスライムを殺した。スライム？どういうこと？私たち姉妹はママに殺されたスライムの魂が集まって生まれたスライムの精霊なの。スライムの精霊？ 슬라임만 죽여온 게 이렇게 화를 부르는군요. お前を殺すために長年修行を続け、この魔法が完成した。お前のどんな魔法も無効化される。さあ、どんな魔法でも使ってみるがいい。黒き炎よ、我の力の代わりとなれ。そんな。あの子の狙いは私だけ。前世の私は社畜生活から逃げられず過労死した。苦しい時は逃げる。消えろ。お前が殺してきたスライムのように殺す。そろそろ年貢の納め時か。300年も生きてきたしな。ライカドラゴンパー。痛い。 이렇게 쉽게 한 방에 간다고? ここは私の家だよ。あなたライカに負けて倒れたから。はじゃ高原の魔もう魔力を使い果たしたんでしょう。女。은근 귀여운데요? もう意地張るのやめようよ。スライムと人間は戦うものなんだよ。スライムを倒した人たち全員を恨んでもキリがないでしょ。せっかく生まれたんだから2人が幸せになれる生き方を考えようよ。どうやら一見落着のようですね。じゃあ2人ともここで暮らしなよ。ママと一緒に住みたい。母さん、シャルシャも一緒に住む。今夜は歓迎パーティーというのは。いいね。 그렇게 하늘이 초록이도 함께 살게 됩니다. 오늘은 엘프가 집에 찾아왔습니다. 私狙われてて、上級魔族のベルゼブブから助けてほしいんです。今ですです。そんな怖いモンスターと戦いたくないです。跳躍師のハルカラと申します。跳躍師がなんでベルゼブブに追われてるの？栄養酒というお酒を作っていたんです。ハルカラスの栄養酒。まんま栄養ドリンクじゃん。この栄養酒、各地で大評判になり爆発的にヒットしました。で、どうしてベルゼブブが？その方が入手して飲んだらしいんです。服用した後倒れて高熱を出し、危うく地獄に行きかけたと。つまりそれでベルゼブブに恨みを買ったということね。 그래서 마족에게 찍혀서 도망다니는 중이라는데요. 착한 아지사는 갈 곳 없는 엘프를 받아주기로 합니다. 마족이 들어오지 못하게 집에 결계 마법을 걸고 これでベルゼブブが入ってくることはできなくなったよ。 아지사와 함께 약초 터벌에 나선 엘프. 暁大王竹。こっちは大丸竹。私得意分野はキノコなんです。直接食べると危ない毒キノコも混じってますからね。想像以上に得るものがあった薬草採取だったよ。お、小さいのが焼けてきましたよ。どんどん食べてくださいね。 뭔가 상태가 이상한 엘프. あれからもしかして毒キノコ食べてない？薬用ゾーンのやつを入れていました。どういう症状が出るの？笑いが止まらなくなり、一時的にみだらな気持ちになってしまうということです。お師匠様。薬草採取で何があったんですか？すいません、何も聞かないでください。 모험가 길드에 온 아지사와 엘프. 엘프를 찾는다는 공고를 보게 되는데요. もう手が回っているんですね。ここに来るのも時間の問題だね。ライカ、どこか離れた村に娘2人を疎開させられる？すぐに我はドラゴンに戻ってお二人をお連れします。このまま何も起きませんように。 무슨 일인지 음식과 약이 전부 사라져 있는데 계속 따라다니던 파리 한 마리. わらわじゃ。 엘프를 찾던 그 마족이었습니다. わらわの名はベルゼブブじゃ。 계속 파리의 모습으로 이 집에 숨어 있던 거죠. 春からよ。探すのに手間取ったぞ。弟子とのやりとりは師匠を通してもらえますかね？わらわの邪魔をするというのか。帰っていただけませんか？わらわと一戦交えるというのか。正々堂々やりましょう。 마족과의 결투를 시작한 아지사. あ、結界。 제대로 시작하기도 전에 끝나버립니다. ちょっと秋もある。おーっと春から手伝って回復魔法を作る。はあ、顔色が少し良くなりました。お師匠様、目を覚ましました。吐き気は収まってきよったの。回復したらまた栄養酒を飲みたいの。いや、飲んだらまた死にそうになるじゃん。
何のことじゃ。お主の栄養士は魔王様をはじめ魔族の中でも評判じゃぞ。 아, 약이 너무 잘 들어서 더 부탁하려고 따라다닌 거였군요. 이 엘프 약간 금쪽이 기질이 高原の魔女あずさよ、次は結界なしで勝負じゃ。無論他にも何か面白そうなことがあれば呼ぶのじゃ。 가족이 둘이나 더 늘어난 아즈사. 그렇게 아무 문제 없이 6명의 생활을 하게 되려나 싶자마자 実家に帰らせていただきます。ライカさん、この家を出て行っちゃうんですか？ 뭔가 불만이 있는 걸까요? 姉の結婚式に出席するので一度帰らせていただこうかと。もしよかったら皆さん一緒に行きませんか？ 그래서 모두 함께 라이칸의 친가로 떠납니다. 이 엘프는 드래곤 멀미도 있네요. こちらが一次会の会場になります。それではマルの家族を紹介します。 라이카의 부모님을 만납니다. ライカの姉のレイラです。この度はご結婚おめでとうございます。このまま無事に終わればいいのだが、ドラゴン族は部族同士で仲が悪いこともあって他部族が結婚式の妨害に来る場合もあるんです。 곧바로 나타난 블루 드래곤들. 奴らはハイント州に住むブルードラゴン。レッドドラゴンどもよ、今日は結婚式なんだってな。あの者の名はフラットルテ。ブルードラゴンの嫌がらせクイーンと呼ばれている女です。全面対決だ。 드래곤 전쟁에서 일단 도망치기 시작합니다. イライラするけどこれは多種族の問題だ。お前たちもレッドドラゴンの仲間だな。お前たちを傷つけて結婚式を台無しにしてやる。いつの間にかレベルマックスになっちゃった私だけど、今は家族を守るためにこの力使えるだけ使ってやる。凍りつかせてやる。 겁먹은 다른 드래곤들은 모두 도망가죠. みんな、あずさ様がやってくれました。大団円にはまだ早いよ。火山にも別動隊を送ったと言ってましたね。 마을을 둘러보는 라이카와 아즈사. ブルードラゴン、力を吸い取って弱らせてるんだ。なんじゃお主ら。ベルゼブブ。わらわが町を散策しておったら、こやつらがここで嫌がらせしてやるとかくだらんことを言い出したのじゃ。なので極度の衰弱を引き起こす魔族の魔法を使ってやった。あなたのおかげでレッドドラゴンの危機が回避されたよ。ありがとう。ドラゴンどもが調子に乗っておったから閉めたまでじゃ。さて、落とし前をつけてもらおうかな。人間の姿になって話をしましょう。 인간의 모습으로 변한 블루 드래곤. 今回の構想に関する賠償金です。こんなにお金取るのか。嫌ならずっとここから動けなくなりますが、いいんですか？わかった。その条件を飲むのだ。でもせっかくだからもう一つ話をつけてもらう。ブルードラゴンとレッドドラゴン間における不戦条約。そんな生きがいがなくなるのだ。笑顔が怖いぞ。わかった。結ぶのだ。 평화 조약까지 맺어주는 아즈사. 인간 모습으로 참여하는 2부 예식이 시작되고 우리 금쪽이는 또 잔뜩 취해서 돌아다닙니다. あずさ様、皆様のおかげでこうして式を続けることができました。あなたには素晴らしい人たちがついているのね。姉さん、本当におめでとう。 예식에 찾아온 아까 그 블루 드래곤. 今回は私の負けだ。負けた以上は素直に祝福する。ありがとう。レッドドラゴンとブルードラゴンは複雑なんです。今のでなんとなく分かった。絶対おかしいよね。我もおかしいと思います。じゃあね、バッタさん。お別れは綺麗な方がいいですよね。ハルカラさん、この家を出ていくつもりでは。 이번에는 금쪽이 엘프가 나가려나 본데요. ただいまです。お腹すいた。春から今までありがとう。 그래서 깜짝 이별 선물을 준비한 친구들. 出ていくって何ですか？この家を出ていくんじゃ。ナスクーテの町で物件探してるって。それは新しい工場を作るためです。ただいまです。毎晩遅くまで大変ですね。最近一日の消費本数が増えてるんですよね。日が落ちたら帰りなさい。でも帰れない理由がありまして。幽霊？おかげで地元の人が働くのを嫌がって。いわゆる自爆霊。自分が死んだ場所からほぼ移動することができずに。お師匠様、幽
明日見に行ってみようか。 도우미를 소환하기로 합니다. 소환된 도우미는 마조기. その工場に案内せい。幽霊は夜にしか出ないので夜まで待っていただけませんか。なら夜に呼び出さんか。 유령을 잡으러 가는 중. あの辺りにいるの。おい女の霊魂、姿を現せ。10数え終わるまでにとっとと姿を現せ。1、10。捕まえたぞ。ほらおとなしくせい。私はロザリー。昔ここに建ってた家で自殺した娘の幽霊だ。私にはここしかねえんだ。 원래 자기 구역이라 갈 곳도 없다는 유령. それであなたはこれからどうしたいの？わらわが苦しまぬよう一瞬で消してやるぞ。私まだ消えたくねじゃあさロザリー、こっちの世界に残ったら？え。でもこの建物から離れらんねえ。ならば良い方法があるぞ。 유령이 살아있는 사람에게 들어가면 밖으로 이동할 수 있다는데 그래서 희생양이 된 엘프. お邪魔するぜ。よし入ったぜ。なんか胸が重いな。やっぱそれか。そいつをどこに運ぶのじゃ。ロザリー、私の家に住む？死んでから幸せになったって罰は当たらないよ。うちにおいで。 그렇게 유령과도 한 집에 지내게 된 아즈사네. 그런데 엘프의 몸에서 빠져나오지 못하고 있죠. 私世話になった人を殺すような真似はしたくね。 그래서 분리작전 회의를 시작합니다. まずは振ってみます。もしくは後ろから叩きます。 별의별 방법을 다 써보지만 효과가 없죠. その状態でロザリーだけ眠らせたらハルカラが出てこないかな？でもどうやってロザリーさんを眠らせます？助けて。ハルカラはよくこれで潰れてるの。じゃあ行きます。あれ？よし、ここからロザリーを起こして覚醒させよう。ならば良い方法がある。 엘프를 욕조로 데리고 가는 마조기. 大胆に行くぞ。 드디어 나왔습니다. 仲良くしてやってください。ハルカラさんの工場も無事に稼働できそうでよかったですね。幽霊の噂が消えるまでのんびり待ちますよ。 아즈사는 나쁜 소문을 없앨 아이디어를 생각해냅니다. 私幽霊なもんでこの力で皆さんのお役に立てればと思います。よかったですね。町の皆さんも受け入れてくれそうです。 마을 사람들을 도와주며 신뢰를 얻는 유령이. 아즈사네는 조금 더 북적북적해졌습니다. 블루 드래곤도 이 집에서 지내기로 했거든요. 라이카랑 맨날 투닥대는 중입니다. 그런 드래곤들을 따로 부르는 아즈사. 我ら二人で勝負のご褒美を決めていまして、勝った方があずさ様と一晩添い寝できると。 그래서 투닥거렸던 거군요. 二人とも仲良くすること。いいね。じゃあ今日は一緒に寝よう。はい。母さん、大変。兵さんが。 갑자기 슬라임으로 변해버린 하늘이. 誰か元に戻す方法知らない？ 잘 모르겠을 때는 마조기 소환. こんな変わり果てた姿に。何か元に戻せる方法知らない？スライムのことはスライムに聞くとしよう。バンゼルド城には賢いスライムという特別なスライムがおるらしくての。 그렇게 현명한 슬라임을 찾아갑니다. 마족성의 마왕이 다가와 힌트를 주고 賢いスライムをお探しなのですよね。魚物置小屋を探してください。ただの物置にしか見えないけど。ここじゃ。壁にたくさん文字が。何でしょうか？お主が賢いスライムじゃな。はいの文字にぶつかった。こうやってコミュニケーションを取るんじゃな。 하늘이를 되돌릴 방법을 물어보는데 トムリアナ州の魔法使いスライムに聞くべきだ。ケンスラさん、どうもありがとう。 다음날 마법사 슬라임을 찾아갑니다. こんにちは。あら、どちら様でしょうか？ここって魔法使いスライムのお家ですよね。私スライムなんです。そのスライムさんを元の姿に戻したいと。ちょっとお貸しいただけますか？普通のスライムと弾力性が全く違いますね。ああ、なるほど。答えが出ました。なぜこのスライムさんが今の姿になったかというと、寝違いですね。きっと寝てる時に筋肉を痛めてしまったんでしょう。お主の変化の魔法で元に戻せぬのか？ 스스로 돌아가는 방법을 이해해야 돌아올 수 있다는데 그러려면 무도가 슬라임을 찾아가야 된다고 하죠. 몇 명을 찾아가는겨? 그래서 무술 대회에 참전하기로 하는 아즈사와 마조기. 시작하자마자 이겨버리는 아즈사. あっという間に準決勝ですね。そうか、あずさ選手。
あとは決勝でブッスラーさんに勝つだけだな。 준결승에서 마조기와 붙게 된 무슬라. 勝者ベルセ選手。ブッスラーとかいうやつ大したことなかったな。これじゃ接点なくなっちゃうじゃん。ブッスラーとはちゃんと交渉しておく。わらわに任せておけ。お主は心置きなく決勝戦へ出よ。そしてわらわと戦うのじゃ。わらわは決勝でお主と戦い決着をつけたいのじゃ。 그렇게 둘이 결승에서 만나고 하늘이는 무슬라의 도움으로 사람으로 돌아왔습니다. ママ頑張って。これで心置きなく戦えるじゃろう。今回は結界なしで戦うのじゃ。確かにちゃんと勝負がつかないままだったね。じゃあ一丁やりますか。試合開始。とんでもない威力じゃ。そのところじゃ。 끝이 안 나는 둘의 싸움. これどうやって終わらせたらいいんだ。最後に勝つのはわらわの方なのじゃ。優勝はあずさ選手。 조용히 살고 싶다더니 마저까지 이겨버린 아즈사. これでまたお主の平穏が崩れるかもしれんね。王国南部までお主の強さが知れ渡ってしまったからの。 이제 절대 조용할 날이 없겠군요. ブッスラーさん、娘を直してくれてありがとうございました。同じスライムの方を助けることができてよかったです。実は私の方からもお願いがありまして。あずささん、自分を弟子にしてください。あずささんの隙だらけなのに全く攻撃を受け付けない特殊な方を初めて見ました。それは型とかじゃなくて本当に隙だらけだったの。それは一度手合わせをお願いします。 결투로 제자가 될 만한지 판단하기로 하는데 想像を絶するほどスライムの命を奪ってきた者だけが放つオーラ。ブッスラーさんどうしたの？ 싸우기도 전에 아우라로 쓰러져 버렸죠. これで弟子入りは諦めてくれた？はい。お主たちこんなところにおったのか。まるで悪魔かと思うほどの強さ思い知りました。弟子にしてください。節操ないなこの人。弟子は取らん。でもいいかも。あ？お主わらわを売るのか。ベルゼブブ、私からもお願い。わかったのじゃ。 무슬라를 마저기에게 팔아 넘기고 이번 일도 마무리. 見たことないのばっかりだけど本当に大丈夫なんでしょうね。もう完全に覚えてますから。前科あるくせに何その自信。肉じゃないけどこれはこれで美味しいのだ。焼いたキノコにバター醤油のコンビネーション最高。これはなんてキノコ？クロドワーフだけですね。こっちはノームの隠れ家です。それもノームの隠れ家じゃなくてノームになるだけですね。 금쪽이 또 사고 쳤습니다. 何が起きたの？ 독보산 먹고 작아져 버린 아즈사. 元に戻る方法すぐに調べます。 그런데 다들 오히려 좋아하는 것 같은데요. 어린이라고 책도 읽어주고 과자도 먹여주면서 각자 사심 듬뿍 채우는 중. あずさ様、頭をなでなでさせてもらっていいですか？こうなったらもうとことん甘やかすといいよ。 아즈사도 포기한 것 같군요. 元に戻すめどでも立った？ただただ誠心誠意謝罪します。こうなったら魔族に頼るしかない。 마조기 소환. 誰じゃ？私だよ、あずさだよ。なるほど。このまま最強の子供として生きるのも良いのではないかの。じゃあベルゼブブという偉大な悪魔は幼女に負けたって言いふらすからね。 자기가 있는 성에서 방법을 조사해보자고 합니다. 조사는 핑계고 신나고 귀여운 일상을 보내는데요. 天国のような時間じゃった。お待ちしておりました。 마족성의 마왕이 등장하고 お姉様を元に戻す方法を提案いたしましょう。 성에서 멀리 있는 숲속에 세계수라는 나무가 있는데 그 정상에 약국이 있다고 합니다. じゃあその世界樹とやらに登ってみるよ。世界樹の内部は空洞で複雑な迷路のようになっています。 108층짜리 대규모 던전이라고 하죠. それでも行くしかない。お姉様を世界樹までお連れして。妹だけでは心配ですので私も同行します。危ないかもしれないから2人はここでお留守番。それじゃあ行こう。 엄청나게 큰 세계수 앞에 도착했습니다. 複雑怪奇なダンジョンだろうと必ず乗り越えてみせる。エレベーターってもっとダンジョン的なものだって思ってたんだけど、あっちの売店で揚げパン買ってました。もろに観光地じゃん。 던전보단 복합 쇼핑몰 느낌인데요, 여기. 그리고 도착한 13층. これは確かに恐ろしい獣も出てきそうだね。どういうこと？観光
客には強い魔族も多いので反抗しなくなったようです。ご飯をもらう習性になったとか。 관광지화는 마물도 순해지게 하나 봅니다. 今日はもう遅いのでここで一泊しましょう。私のイメージの世界樹とあまりに違うんだけど。それでも8合目から先はエレベーターもありません。明日は84階の宿に泊まりましょう。そこから先は宿もない本格的なダンジョンになります。 드디어 던전다운 던전이 나오기 시작하면서 한층 한층 꼭대기를 향해 올라가고 있습니다. 鼻たらし怠け者が生息しています。彼らは凶暴なので襲ってきます。お子様、あーすごいですね。こっちは私に任せてください。さあ急ぎましょう。 그리고 드디어 도착한 꼭대기층. 元の大きさに戻る薬ありますか？ああ、はいはい。大ヒットしている薬でこれです。 그러다 듣게 되는 청천벽력 같은 소식. わざわざ歩いて登ってきたんですか？ワイバーンなら直接来れるんですよ。 그리고 약도 마왕성에 반입하고 있다는데요. ワイバーンなら乗り付けられることを忘れてました。いや、ペコラ絶対分かってたでしょ。何のことでしょう。まあいいや、終わりよければ全てよし。大きくなると子供用の服に。このことも分かってて言わなかったよね。こうなったらみんなでお風呂行くよ。 생고생 실컷 하고 원래대로 돌아온 아지사는 다 함께 목욕을 하며 이번 일도 마무리합니다. 마을에 축제 기간이 찾아왔습니다. 浦田村の踊り祭り、村の広場や高原で気ままに踊っていく来年の豊穣を祈るというもの。気ままに踊れるのはいいですね。あずさ様も参加するのですか？そっか、家族が急に増えたもんな。せっかくだし関わり方も変えてみるか。 축제에서 무엇을 할지 고민해보는 아지사. 飲み物は作れる、料理も作れる。可愛い球児さんもいる。前日祭に喫茶魔女の家を開こう。 카페 마녀의 집을 하기로 하죠. 何ですかこれ？喫茶魔女の家の給仕服。早速みんなで試着してみよう。ま、こんなもんかな。似合ってるかな。はい、かわいい。胸がきついんですけど。そのままだとできんだから。回転してないのに。 유령이까지 모두 메이드복으로 갈아입습니다. 次はメニュー作りです。もう考えております。この飲む精力剤15種ブレンドってのは却下ね。もっと普通のにしてよ。この巨大オムレツを30分以内に食べられたらただ。そういうフードファイト系はちょっと。このバッタさんって料理したらメニューは私が決めます。 그렇게 우당탕탕 카페 만들기를 시작하고 いよいよ明日はオープン当日。明日はみんなで楽しみましょう。はーい。 다음날 오픈하자마자 줄이 잔뜩인데요. こうなったらオープン時間を早めます。予定より1時間早く開店いたします。喫茶魔女の家にようこそ。 위치가 어딘가요? 저도 가고 싶네요. 双子の娘さんも最高に可愛い。ご注文いただいたオムレツでございます。 라이카는 인기 폭발 중입니다. 私も負けないのだ。一度にたくさん運ぶのだ。いや、そんなことしたら危ねえところだった。素敵なサービスだわ。このジュース爽やかだ。スープもほっこり温まるわ。壁の飾り付けかわいい。 여러모로 호평만 가득합니다. 良い店じゃな。あなた仕事暇なの？今日のこと言ったっけ？ヒートラ。 마저기도 의상 체인지. 喫茶魔女の家へようこそ。 이 사람들 메이드 카페가 체질이네. 師匠、私もお手伝いします。お主なぜここへ？ 아지사의 집처럼 카페에도 한 명씩 사람이 늘어가고 魔女様、ごちそうさまでした。ありがとうございました。さて、これで店じまいかな。みんな、お疲れ様。これから後片付けだけど、のんびりやろうか。転生してから300年、私の生活は一変した。これからも多くの賑やかな出来事が起こるだろう。一人のスローライフもいいけど、これもスライムをコツコツ倒してきた結果なわけだから。 그렇게 아지사의 조용한 홀로 라이프는 끝났지만 가족과 친구들이 생겨 더 풍성하게 슬로우 라이프를 즐기게 되었습니다. 今開けます。何かご用でしょうか？